やっぱり私たち人間って失敗するのは誰でも嫌だと思います。トイック何度も何度受けてもスコアが上がらなくて目標達成できなくて落ち込んでないでしょうか。そんな時にこの話を思い出してほしいです。ダイソン、掃除機で有名なダイソンありますよね。ダイソンが掃除機を発明するまでにかかった年数何年かご存知でしょうか。なんと15年と言われています。私が生きてきた分の半分ぐらい挑戦し続けているってことですね。そして失敗した作品数なんと5125個と言われています。5000回以上やってもさらに諦めなかった。だからこそ掃除機があるということですよね。ぜひこのエピソードを思い出して皆さんも失敗にくじけず頑張っていきましょう。ぜひ他の動画も見ていってください。チャンネル登録お待ちしてます。